はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。アドルサセガです。モンスターハンターワールドを続きをやっていきます。さあ、ついにこの竜結晶の地、なぜこんなにも命あふれる場所なのか、古竜がたくさんはびこるのか、それを調査しに参りました。よーし。お前をここに呼んだ男はあそこにいる。一度会ったことがあるらしいな。なんかね、主人公とね、昔関わりのあるようなね、謎の人物がいるんですよ。そいつがね、この川の奥、エネルギーが集中する場所で待ってると。さあ、船に乗る。あの船に乗ったらもう後戻りはできない。もし過酷語が失われたのであれば、ここで引き返すことを勧めるかな。乗るか。そうだろうな。そうだろうとも。それこそが新大陸に生きるハンターだ。クエストからの帰還。 嘘嘘嘘。やっていきましょう。さあ、こいつですね。なんかね、ジュラトドスと戦った時にね、あったんですよ。のこのラルクみたいな人。さあ、また会ったな。あれから真実の痕跡をたどり、ついにここにたどり着いたんだ。どうやら君もそのようだな。君も見ただろう、古竜たちの死に場所を。あの谷の地下深く、新大陸全土をめぐる地脈に異常な量のエネルギーが流れていることが分かったんだ。以前君に会った時もそれを調査している最中だったが、ついにそれらエネルギーが集中する場所を発見した。それがこの川の奥だ。今から川を渡り、その場所を調べようと思う。君は全てを超えてここへ来た。共にで行こう。は。では私はここで待っている。心が決まったら声をかけてくれ。ありったけのものを持ってった方がいいな。なんか、そんな気がする。まあ、どうせ死ぬからいいか。どうせ一回目は死ぬんですよ。さあ。さあ、行きます。行こうか。では、運気あかりに導かれ、この川を渡ろう。ズラ・マグダロスが。振り仮名振れよ、ここぐらい。絶対読めないって。ああ、受付嬢も一緒本当に来るの。に行くんですか？ああ、受付嬢は行かないのか。大丈夫だ。では。角が邪魔。この猫は本当すごいよね。俺いつも思うんだけどさ、これ残される一人の方が絶対怖いと思うんだよね。絶対この結晶のモンスターが出ると思うな。こんな場所よく見つけたな。ゾラ・マグダロースが地形を変えたおかげだ。死した古竜は正気の谷で分解され、地脈を通って蓄積し結晶化する。竜結晶の地はその集大成だと。だが、ここ数年でエネルギーの流れが強くなるのを感じていた。なるほどね。何か異常なことが起こっているに違いない。大団長は何の武器使ってんだろう。あれでライトボウガンだったら笑うけどね。絶対ハンマーとか大剣っぽいけど。さあ、この奥だ。これこそが長年かけて結晶化した古竜の生体エネルギーだ。しかし、まさかこれほどまでに巨大だとは。
これにみんな惹かれてきたってこと？これはこのジュンだ。まさかこいつが。え？あれ？やっぱり？やっぱりこいつがコリュウでした的な？いかん。ああ、やっぱり。こいつがラスボスだ。俺に任せろと。わかった。お前を信じる。こいつを安全な場所に連れて行く。お前は奴をここで食い止めろ。ちょっと待って待って。絶対だ。俺は必ず戻ってくる。それまで何とか食らえてくれ。よし、絶対来いよ。さあ来い。こいつは？頑張れ。こいつ名前もないのか。まあ、そりゃそうか。今初めて見たんだもんね。うん、でも、意外とでかい。尻尾切れそうだね。じゃ先に尻尾切らせてもらおう。た。あれ。あ、持ってくの忘れた。いやでもね、アイテム作ればある。よし、さあ行くぞ。とりあえず顔を打ってみよう。うん、顔は弱点だね。あと胸がちょっとピンクになってるのが気になるな。あそこもダメージ結構効きそうな気がする。さあ、でもこいつ今生まれたてだからね、切れたらヤバそうだな。ほい、よいしょ。さあ来い。変なことしないでくれ。俺は単に君の尻尾を切りたいだけだ。なんだなんだ。よし、突進か。そこまで動きも速いわけでもない。ただ怖い。あのブレスの威力がどれぐらい強いのか。よし、さあ団長急いでくれ。いいよ、うん、倒せそう。今のところ倒せそうです。めちゃめちゃでかい、ゆっくりしたリオレイヤーって感じだな。うん、倒せる。いや、お前ずっと見てるだけだろ。このドキドキするこの気持ち、もしかして恋？さ、彼女のためにも戻らねえ。我が未来の嫁。ただは歴代受付嬢の中で一番人気がないらしいけど。よいしょ。ハラハラする割にはね、ハラハラする BGM の割にはそこまで苦戦してないで。あれだったらテスカトルのが、テスカトルやね、ネルギーガンデの方が強かった。よいしょ。貫通レベル3使うか。あ、ねえ、あった。
なになになに、こっからが本気。ああ、こっからが本気でした。すいません、死ぬかもしれない。そりゃそうだよね、だってあんだけのエネルギーを、ね、体の中に全部蓄えてるわけだから、そりゃ強いですよね。さあ、ほい。ただ隙がでかい、隙がでかい、攻撃がでかい分隙がでかいから、よしよしよし、翼を壊したいな。ここからさらなる、うん、飛んだ。ちょい待って、ちょい待って、ここからどんな攻撃をしてくるんですか。え、あー、びっくりした。今のうちに残裂弾作っちゃう。よし、うわ、これさ、あれ、なんか最後のステージまで行かれたらゲームオーバーとかないよね。抜けて、よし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 、今がチャンス。さあ、顔を狙いたいけど怖いな、さすがに顔面は。あっつ、なにゃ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 、ちょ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 、あ、よかったよかった、あれ一直線ね、なぎ払いとかじゃないのね。なぎ払いだったらもう怖いよ。あ、そういうのやるんすね。よいしょ、さあ来い。ちょっと待ってプロ、応援呼んでくれてもいいレベルなんだけど。よいしょ、やばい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 、やばいよ、危ない危ない。モンスターハンター1とかラスボス、まあミラボレアスだったかあってるよ。しかし当たんないな、残裂の方がいいな、やっぱ尻尾尻尾尻尾。さあ怖いぞ、あれ降りてこないのか。よし、今今、オッケー、尻尾を壊したいぞ。そこ当たらねえ、ちゃ、うん、よし切れた。うん、嘘、流属性やられ怖い。ウルトラ大ダメージじゃないです。いや、この火で死ぬ。この火で死ぬ。よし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 、危ない危ない危ない。あたたたたた。さあ、危ねえ。怖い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 。こっち来ないで。さあ、でももう尻尾を壊れたからもうどこでも、マジで、よし、なんか倒れてる、なんか知らんけど倒れてる。よし、でもなんかエネルギーが、翼のエネルギーがなくなったぞ。そうか、光ってるところを攻撃していけばやばいんじゃない、これ。もう一回来る、どういう感じ。おー、危ない危ない。よし、 OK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 、 近くに行きたいけど怖くて行けない。さあ、顔はちょっと狙えないから、よいしょ、ライトボーが強い、よいしょ、ほい。あとはどこだ。いやいやいや、ものすごい強い、いける、倒せる倒せる。
さあまずは手だな。この後顔、またエリア変わったりするのかな。ボコボコじゃないですか。ほい、あとは何が効くんだ。はてなはてなはてなの尻尾、これは尻尾2個。今尻尾剥ぎ取ってくったから、たかろうじて避けられたね。よーし、さあ続きをやろう。よし、うん、効いてる効いてる効いてるね。よいしょ、おっと、はい、よいしょ、よっこいしょ。さあここでピトペン、よし、あれ怒った。よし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 、次は顔を壊す。さあこっちか、こっち向け。うわ飛んだ、このタイミングで飛んできた。よっしゃ、よっしゃ、飛んでた。さあ決まった、くたばれ、くたばりやがれ、くたばれ、倒せる、倒さなきゃいけない。時間がきつい。てか弾がなくなってきた。まず顔を狙えば、よし、さあいい加減倒れてくれ。団長全然来ないじゃん。俺は必ず戻ってくる。てかマジで本当弾ないんですけど、キャンプ戻れんのかな。さすがに戻れないかな。もう戻るぞ。戻れません。そりゃそうでした。くそ、マジで弾なくなるぞこれ。あっけない、あっけなく終わってしまった。むしろめっちゃ戦ってる感じで終わりたかったのに、何最後のキャンプ戻れねえやつってパンパンパンって言って終わっちゃったよ。さあということで、謎の竜を倒すことができました。やべ、剥ぎ取らないと。こいつの名前は何なんだろう。初めてだね、名前がないまま戦って。多分この後名付けられるのかな。いやー、でもまあ強いっちゃ強かったね。ただテスカトルのが強かった。いやでもなんかすごいかっこよかったね。なんか戦ってるって感じあったね。でもこの背景といい、やっぱラスボスは毎回ね、このステージがいいですよね。さあこの後はどうなるのか。おっとまずい。そっか、エネルギーがなくなったから。はあ、団長が。あ、これでさ。総司令、目を覚ましました。また落ちたんだって。あんたってほんとよく落ちるし、よく寝るよな。気がついたか。君たちのおかげで我々の任務は達成された。ギルドには
すでに報告の船を出している。じきに古流調査の任務を解かれるだろう。皆長きにわたりご苦労だった。今宵は存分に疲れを癒そう。祝宴だ。やり遂げましたね、私たち。ゾラマグダロースから飛び降りた時はどうなることかと思ったけど、私、新大陸に来てよかったです。おばさま、ちょっと挨拶においで。いいかな、君のおかげで助かった。ありがとう。面白いやつばかりだな。優秀で個性的で信念があって。皆が好き勝手やっているようだが、いざという時の結束力は固い。彼らとならどんな苦境も越えられる気がするんだ。他者の生体エネルギーを集めて孵化する。そんな存在が新大陸にいたとはな。奴はより大きなエネルギーを得るために老齢の古竜を呼び寄せていたのかもしれない。もしかすると一種のフェロモンのようなものかもな。こうして大きな養分が苗床となり、長年かけて強靭なモンスターが育っていった。流血症の地に古竜が現れたのも同じ理由だろう。何にせよ、あんなモンスターが外へ出たら何もかもが危ういところだった。本当にご苦労さんだったな。いいんだ、君が持っていてくれ。みんな集まってくれ。ギルドより返書が届いた。古竜渡りの解明実に見事。貴殿らの報告を受け、ギルドはかの古竜を完全新種と認定し、ゼノジーバと名付けることを正式に決定した。これにて古竜調査の任務を完了とし、貴殿らの帰還を要請する。長きにわたる調査ご苦労であった。しかし新大陸での調査は非常に有意義なものである。もし調査続行の意思があらば、その旨検討してほしいとのことだ。この地に残り新たな調査を行うことはさらなる苦難の始まりでもある。さて希望者はいるかな。よし、これより新たな任務を遂行する。そうと決まれば英気を養わないと。さあ、ということでモンスターハンターワールド完結でございます。いやー、ほんと楽しかった。まあこの後も多分めちゃめちゃやると思いますけどね。この後はね、多分ダウンロードクエストでおそらく、イビルジョーが出ると言われてるので、そちらもやっていきたいと思います。皆さんもね、ぜひ本当に楽しんで買ってやってみてください。ということで今回はここまで。
次回もお楽しみに。チャンネル登録まだの方はぜひともお願いいたします。ではまた。